母親は70歳過ぎで重度のアルツハイマーだった。認知症の介護をしてたのか。ああ、重度の認知症患者は目を離せば何をしでかすかわからない。料理をすれば火はかけっぱなし。週に3日は夜中に外を徘徊した。それを施設に逃げたくてもどこも順番待ち。結局検事生の兄がずっと一人で母親を見てた。責任感の強いお兄さんだったみたいね。仕事も辞めてお母さんと同居、忙しい検事生に負担をかけまいとしてた。だからろくに休めず眠れず、それを事件が起きるまで7年も。でもな、そんな息子に母親は毎日暴言を吐いたり暴力も振るったんだよ。なんでそんなことを。全員ではないけど認知症特有の症状よ。環境や薬で抑えられる場合もあるけど、うまくいかない時もある。そして事件が起きた時、検事生の兄はノイローゼに続いてた。多分もうずっと前から限界を超えてたんだろうな。その結果起きたのがこの事件か。犯人は事件の後どうなったの。母親を殺した後自分も首を吊ったが未遂に終わった。そのせいか執行猶予がついて。じゃあ今は。でも結局は翌年に自殺してる。なんてこった。身内が事件を起こしたことで検事生はしばらく中央から外されてた。でも今はもう済んだこととされてるみたい。あの人が優秀なのは誰もが認めてるから。検事生にとってアルツハイマーは自分の家族を苦しめた仇。そうなのかね。もしアドデック9があれば悲劇は防げてた。そしてこの先起きる同じような悲劇もアドテック9が完成すれば防げる。だから検事生は向こう側についた。金で動いたわけじゃねえ。保身のためでもねえ。てめえの正義のためってわけだ。わからなくもないかな。あ、そうか。え、正義のためなら何人殺しても構わないって。綾部を冤罪にして恵美ちゃんの死は見て見ぬふり。大久保君も見殺しだ。それでも新薬の方が大事ってことか。それを正義だって言うのか。冗談じゃねえ。森田に正義があるならこっちにもある。俺は連中に踏みにじられた人たちを守る。殺されたエミちゃんの無念を晴らす。なるほど。なんだよ。ああ、いや、お前元弁護士ってのは本当だったんだな。元じゃない、バッジはまだ持ってる。そうだったな。もうギャンブルはやめとけよ。あんたには向いてねえ。うるせえ。この書類、私より八神君が持ってた方がいいと思う。ターボ、真冬ちゃんのことしっかり送ってやれよ。あ、ねえ、沙織のとこに寄ってっていい？うん、いいけど、なんで？あの子、私と八神くんでいると嬉しそうにするし。なんだそりゃ。まあいいよ。俺も今夜のこと沙織さんに報告しようと思ってた。どうして？軌道をカムロ町に誘い出したの沙織さんなんだよ。ハニートラップで。
何それ、嘘でしょ。え、お、あ、あれ、八神さん、こんな遅い時間に。あれ、おやおや、何してたのかな、お二人さん。何って、そんな。やっぱ帰るか、マフィ。あの、木戸の件、その後どうでした。ああ、でもその前に二人何してたのか聞きたいね。何って、星野くんが。あーと、誤解なんです。いや、誤解じゃないか。いや、誤解か。次、また頑張ろう。案外まんざらでもなかったんだな、沙織さん。だね。私も聞いたことあります、森田健二生のお母さんの件。じゃあ検察は完全にアドデックナイン側についてると。少なくとも検事生はだ。八神くんがラボに行く前、検事生に報告したのは私なの。あの時せめて泉田検事までにしとけば。いや、泉田だって向こう側の仲間かもしれない。今となっちゃ誰も信用できないよ。そんな、あの、ちょっといいですか。そんな敵を相手に弁護人って僕でいいんですかね。綾部刑事の裁判。ん、なんだよ。星野くんじゃ無理だと思います。もうここは八神さんじゃないと。ちょっと冗談やめようよ。ここにいる誰一人冗談なんて言ってない。八神さん、敵はアドデックナインの利権でエミさんを死なせた人たちです。エミさんや大久保さんのためにも。ここは新谷先生のためにも。正々堂々法廷で八神くんの正義を見せる時じゃないの。逃げちゃダメです。かもな。あ、じゃあ源田先生と綾部さんには僕から伝えときます。これって世間的にも結構ニュースですよね。あの八神さんがまた法廷に立つなんて。何があの八神だよ。でも分かった、二人の了解が取れたら綾部の弁護は俺がやる。そのためにもまた新しい証拠を探さないとな。行こっか。私がタクシー乗るまでは見ててくれる？今夜はありがとう、八神くん。あれ、ちょっと待ってて。泉田検事から。そういえばちょっと前に留守電も入ってたんだ。留守電は聞いたのか。何か話があるって。未条例にいるみたいなんだけど。未条例ってことは、じゃあアルコール抜きの話か。どうしよう。お前はこのまま帰んな。電話も出なくていい。泉田も向こうの一味って可能性があるからな。でも、代わりに俺が行くよ。大丈夫？いいから。分かった、無茶しないでよ。さ、行くか。ありがとうございました。な、八神、お前なんで。
あんた一人か。ああ。真冬は俺が帰らせた。あいつの代わりに一杯付き合うよ。いや、結構だ。真冬と何を話す気だった？お前には関係ない。当てようか？はあ？あんたが真冬に話したかったのは。森田健二生の仲間になれってことか。なんだって？違うのか？お前の言いたいことはわかる。さっき検事生と厚労省の官僚とは何かこう普通じゃなかった。普通じゃない？そんな可愛いもんじゃなかったろ。連中はアドデック9が第一、殺しの証拠さえ二の次にしてた。あんたもその一味じゃないのか？何を言ってるんだ。検事生はアドデック9の利権に取り込まれてる。何かその証拠でも？ついさっき真冬と手に入れたもんだ。10年前に検事生の身内が起こした事件の資料。聞いたことは？いや、初耳だ。あんたに検事生と戦う覚悟があるなら渡す。何？検事生が法を超えて政治に便宜を図っていたら、もしそうならあんたはどうする？自分のボスが相手でも法で裁けるか？当たり前だ。検察官なら100人が100人そう答える。あんたのこと見直したよ。検事生がアドデック9に着いたのはその事件がきっかけだ。俺らはそう考えている。なんてことだ。家族が引き起こした介護殺人。検事生には自分なりの正義があるってことらしい。だから今日殺人の証拠を握りつぶした。庄野のラボのことだよ。あそこにはモグラにやられた連中の痕跡があったはずだ。それが見つかれば強力な物証になった。いや、まさか検事生が。そんな。ラボでの言動、そしてこの事件との関連性、どう思うんだ？なあ。確かに否定できないだろ。だが検事生がアドデック9に取り込まれたとして、じゃあどうすればいい？お前はどうする気だ？そもそも俺は綾部の裁判でアドデック9の裏をぶちまけるつもりだった。その証拠を探して羽村を追ったし、庄野のラボも突き止めた。で、一ノ瀬と検事生にどっちの線も潰された。敵を撃とうにも弾がないってことか。そう言われるとがっくりくるな。でもあんたがアドデック9側じゃないと分かっただけでもなんだかホッとするよ。気休め言ってる場合じゃないだろう。分かってるよ。なあ、うん、思うんだけど、一ノ瀬を裁判に引きずり出すことはできないか？何かの証人として。どういう名目で？例えばアドデック9についての解説をするとか、何でもいい。あんたら検察の証人申請なら一ノ瀬だって断らないだろう。で、裁判に引きずり出した後は？口八丁で追い詰める。質問攻めにしてボロを出させんだ、俺とあんたで。なんだ、まだノープランってことか。
それぐらい崖っぷちなんだよ。ただ何にしても獲物はまず巣からおびき出さないと話にならないからさ。分かった、なんとかやってみよう。動きがあり次第連絡する。長い一日だったな。そんなわけで綾部の裁判に一ノ瀬が出てくるかは泉田検事にかかってる。問題はその場で一ノ瀬をどう揺さぶれるかだ。その前にご報告、源田先生も綾部刑事も八神さんが弁護人ってことで了解取れました。インチキ弁護士のカムバックか。そうなるな。じゃあ早速これからの動きを打ち合わせたいんだけど、まず一つ目これから杉浦をなんて呼ぶ？そんなことかよ。テラサ。めんどくさいから。うん、じゃあそれで。これから僕らでどう動くかですけど、僕は例の軌道をもう一押ししたいです。沙織さんのセクハラビデオでこっちの証人にできませんかね。なるほど。それ以外には？事件と直接関係あるわけじゃねえんだがよ、松金組の門に気になる動きが出て、後でお前と少し話したい。分かった。何か？なるべく早いうちに大久保君の面会に行かないとな。彼は今もエミちゃんの遺族に恨まれてると思ってる。でももうそうじゃないって知らせてやりたい。そうだね。何か松金組のことで話して。ああ、松金組の始末がついてねえんだ。親父が死んだきり組員たちはバラバラになってる。特に若いもんの行き場がなくてよ。それをまとめる人間は？剣吾ってのがまとめようとしている。お前も何度かやり合ったろ。若造だが頭には可愛がられてた。ただそいつが今ちょっと問題でよ。どんな？俺と一緒に来りゃ分かる。どうする？今ちょっと面倒なことになってんだ、松金組は。悪いが付き合ってくれ。海藤さんは呼ばなくてよかったのか？兄貴は波紋の身だぜ。それを事務所に入れちゃ筋が通らねえよ。そっか。とにかく来てくれ。俺一人じゃ連中を止められねえ。止めるって何の話だよ。まあいいから。